それでは山崎製パン株式会社古賀工場について工場長の大坂さんにお話を伺います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずここの古賀工場ではどのくらいの種類のパンを作ってらっしゃるんでしょうか。1日400品ほどの商品を作っています。400品もあるんだね。すごいですね。その品数どのくらいの量を作られているんですか。大体190万個1日ですね、作ってます。そんな数作っているということにまず驚きなんですけど、もちろんその数茨城県内だけというわけではないんですよね。はい、茨城県だけではなくて、エリアでいきますと、北関東なんですけども、はい、栃木、群馬の全域とですね、あとは茨城とそれと埼玉県の一部と4県にまたがって、供給させてもらってます。今目の前に用意いただいているこのパン、はいはい、全てこちらでも作られているというものなんでしょうか。はい、そういうことです。好きなパンあるんじゃない。ありますね。いっぱいありますよね。もう見たことないパンがない。そうなんですよ、もう本当にメジャーな山崎のパンがずらっと並んでいて、で私ちょっとさっき工場の LINE を特別に見せていただいたんだけれども、もう終始甘い香りと、あとツヤツヤのパンがこう焼きたてのものがベルトコンベヤに乗ってどんどん進んでいく、そんな様子見てきちゃいました。羨ましいです。なんかそういう風にしてできているんだなっていう感動もありつつ、いや大坂部さん、結構私はそのパンの甘い香りに幸せな気持ちになったんですけれども、はい、大坂部さんはいかがですか。そうですね、私も毎日幸せな気持ちでおります。はい、そんな幸せな気持ちも一緒に届けてくださってるということですね。そういうことですね。ではここでランチパックの特徴を教えていただきましょう。小川さんと桑山さんです。よろしくお願いします。お願いします。私の方から説明させていただきます。ランチパックについてはですね、発売から今年38年目を迎える、ロングセラーの主力のブランドでございまして、皆様の後ろの方に本日ご用意しておりますのが、山崎パンと、茨城放送さんのタイアップの製品を、ドカンと陳列させていただきまして、その下の段にですね、各地域の工場開発品といったところで、それぞれの特色が出たものをご用意しております。アソート製品といったところで、2種類の味が楽しめるランチパックの方も展開をしております。皆様にこれからも愛されていくようにですね、工場の方でも、地域に根ざした商品の方を考えてまいりたいと思っております。はい、いや小川さんの今話を聞いて、ランチパックってそんなに種類あるんだっていうね、そうですね、いっぱいこれずらって今並んでるの見てみても、こうアソートだったり期間限定のものだったり地域のものであったり、すごいなんか悩んじゃいますね、この辺から。いいですね、楽しい。でも、はい、でもやっぱり38年という歴史があるランチパックですから、愛される理由ももちろんあるんだと思うんですよね。桑山さん教えていただけますか。まず持ち運びがしやすいという点、それからあと食べやすいというところですね。で小さいお子さんも手を汚さずに食べられるというところもいい点だと思います。また朝ごはん、仕事をしながら朝食をとるというところも魅力の一つだと思います。はい、いや今回のコラボのランチパックも幅広い世代にいろんなシーンで食べてもらえそうですね。はい、楽しみです。今回のコラボのランチパックについては中村さんと宍戸さんにお話を伺っていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まず中村さんとはもうこの企画段階からかなりの回数をお会いしていろいろ相談させていただきましたよね。はい、いろいろとこだわったポイントがありましたけれど、まず味もこだわりましたよね今回。はい、茨城県産アンデスメロンジャム&ホイップとミルククリーム&ホイップに決定しました。でそれからこのホイップクリームにも茨城県産の生乳を入れたものになったんですよね。そうなんですよね。いや真帆ちゃん結構この味もね、どういう組み合わせにするかって迷ったよね。そうですね、結構いろいろ試したんですよね。同じチーズとかで試したんですけど、固形のものとかペーストのものとかいろいろといっぱい試した中で厳選して選びましたよね。そうで、今ちょうど用意していただいているのが実際に私たちも試食をさせていただいた時のこうトレーの感じって言ったらいいですかね。そうですね、いっぱい揃えさせてもらったんですけども、アナウンサーの方々全員すべて食べていただきましてその中からいい組み合わせ用の方を決めていただきました。そしてこのランチパックが包まれているパッケージにもこ
今回こだわったということで、パッケージも何パターンかありまして、その中でこのメロンの色をイメージした軸柄が可愛いというところで、アナウンサーの皆さんがこの緑色の背景の方を選んでいただきました。でそれから一番目立つところにですね、アナウンサーの方がこの写真の方を載せさせてもらってるんですけども、これもこのランチパックのために撮ってもらったというところでこだわった写真となっています。でアナウンサーの方と一緒に作ったというところで、この吹き出しの中に茨城放送アナウンサーの私たちが考えましたというような可愛い形も入れさせてもらいました。でそれから右上にですね、あの2つ味が楽しめるっていうマークが入ってるんですけど、そこにランチパックのキャラクターのランチちゃんとパック君っていうのがいるんですけども、このランチちゃんの方、大島さんの服のイメージをこちらの方に載せてもらっています。まさかそうなのかなとは思ってたんですけどあの思い違いじゃなくてよかったです。嬉しいです。ありがとうございます。はい、多くの方に手に取っていただけると嬉しいですよね。いや、あのこのパッケージ決めるときもしーちゃん悩んだよね。とっても悩みましたね、うん、でもやっぱり茨城らしさとこの美味しいんだよっていうのが伝わるように、この一目でクリームとメロンのが入ってるっていうのが分かるデザインに決まりましたね。しーちゃんもこれ第一希望で選んでた。第一希望でした。あ、ゴリ押しでした。ゴリ押しね。撮影当日に着ていたブラウスとスカートがそのままイラストになっててすごく可愛くてびっくりしました。この写真も表に載せてほしいという思いでこれが今回叶ってとても嬉しいです。売り場で見られるのがすごく楽しみなんですが、そう、このランチパックを作ってくださったのがししどさんということなんですよね。はい、そうです。はい、はい、この組み合わせって結構ありますか？今回新しい組み合わせでやらせていただいたんですけど、はい、あの完成に至るまでですね、あの何度もあの試作の方を重ねまして、茨城放送アナウンサーの方の要望がありまして、15種類ぐらい、試作重ねましたけど、あの完成に至りまして、あの嬉しく思っております。そんなランチパックを今目の前にしておりますので、はい、早速私たちも食べますか。はい、はい、いただきます。いただきます。出来上がったの食べましたけど、まほちゃんどうだった？いや、最高でした、うん、ちゃんとあのメロンのしっかり酸味も甘みもどっちも感じられて、うん、とってもこのホイップクリームと相性がいいですね。爽やかだったよね、はい、おちまちゃんどうでした？すごく美味しかったです。あのミルククリームがすごく濃厚で、うん、ホイップクリームとミルククリームの硬さがまたちょっとずつお互いとマッチしていてすごく美味しかったです、うん、ねえ、しーちゃんはどうだった？このホイップクリームがすごく優しい甘さで、まるでケーキを食べてるような、うん、そんなパンでした、うん、美味しかったです、うん、中村さん、しどさん、はい、本当に素敵なコラボのランチパック作ってくださりありがとうございます。ありがとうございます。販売が本当に楽しみです。多くの方にこの美味しさを届けられたら嬉しいです。そうですね、はい、今日どうもありがとうございました。ありがとうございました。私たちがいろいろとこう考えて、山崎パンの担当の方にいろいろ相談をさせていただいて、今回完成したものを食べましたけれども、どうでしたか？とっても美味しかったです。この日を待っていました。はい、なんか小さい頃からずっと食べているランチパックと自分がまさかコラボレーションできる日が来るなんて思っていなかったので、それからすごく自信作だと思いますので、皆さんにぜひ食べていただきたいですね。うん、回数を重ねてこの製品が出来上がったので、ぜひ多くの方に召し上がっていただきたいです。はい、茨城放送アナウンサーと山崎製パン株式会社が共同開発したランチパックが現在発売中です。こちらのポップが目印です。私たち4人が半年近くにわたり素材や組み合わせのアイデアを出し合い、やっと完成しました。味は茨城県産アンデスメロンのジャムと茨城県産生乳入りホイップクリームの2種類の味が楽しめるアソートタイプです。デイリーヤマザキ、ヤマザキショップをはじめ関東甲信越エリアのスーパーなどヤマザキ製品取扱店舗で販売中です。皆さんぜひ召し上がってください。